妊娠わんぱくわんぱくわんぱひがし札幌ぜき札幌ぜき西方大関わんぱく札幌出身南九部屋東方札幌関東前頭筆頭札幌出身百合ヶ原小部屋呼び出しは大輔行事は海坊主本日結びの一番であります現大関と元大関の結びです。牛乳パックで紙相撲はワークショップみのり椿睦子オフィス以上のご協賛を頂戴いたしております。2日目の結びわんぱくは初日ハッピー新潟にはたき込みで敗れています。なんとか2日目波に乗る形での白星が欲しいところ。元大関の札幌関こちらはベテラン31歳になりました。この2日目白星が欲しいところです。初日は大関キリダンサーに敗れています。実況私山田大輔そして解説行事叩き役は海坊主でお送りしております。過去の対戦4対2ワンパクがリードですが久々なんですよね。3場所ぶりの対戦になるんですね。まあこの間この間はやっぱり両者ともに結構変わってきてますので、はい、ちょっとね調子は良くないんですよねどちらもね。両者まあそうです。ワンパクはまあこの間優勝戦線にね、はい、絡んだこともありますけれども先場所も6勝を挙げています。まあただやっぱりこの盤石であったワンパクの浴びせ倒し重い浴びせ倒しっていうのがちょっと軽くなってきてるんですよね。うん、そうですね、この対戦はワンパクが4連勝した後、まあ1月と3月に札幌関が連勝しているというそういったところです。まあ浴びせ倒し合戦もしくは引き落とし両者どちらも持ってますから。そうですね、それまあ駆け引きですね。これはどちらが先に仕掛けてくるかですね、一つの駆け引きが見られそうであります。さあベテラン札幌関としても意地はありますからね。そうですね、やっぱり負けたくないっていうのはあるでしょうね。やっぱり先に自分が浴びせ倒しを使ってきてます、得意としてますのでね、ここはやっぱり譲りたくないっていうところはあるでしょうね。わんぱくもでものんびりはしてられませんからね。そうですね、やっぱり取るべきところでは取っていかないとっていうところですね。新大関キリダンサが2連勝スタート。親方のミスピンさんがねこんなに強い力士に育った覚えないですという。いやキリダンサー本当に盤石になってきてるんですよね。ねえ初の史上初の3連覇なるかという今場所です。さあこの対戦2日目の結び左元大関の札幌関現在平幕右大関のわんぱく2日目負けるわけにいきません。浴びせ倒し合戦制限時間いっぱいであります。両者見合って強引なことでぶつかった浴びせるのは札幌関でした。札幌関の勝ち。座布団を投げないでください、座布団を投げないでください。なんで出るの。ただいまの決まり手は浴びせ倒し、浴びせ倒して札幌関の勝ち。元大関が意地を見せましたが大関わんぱく2連敗スタートです。いやー札幌関が勝ったのは嬉しいんですけども、そうなんですよね、大関が2連敗っていうところからのスタートはちょっとわんぱく厳しいスタートになりましたね。大関の初日からの連敗は、過去にですねしばらくないんですよ。実はずっとないんですよ。困りましたね。そういうことは
ね、あってはいけないんですよ。そうっすよ。いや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 、この位置だと強いのとしか当たらないから、この2連敗してからのスタートって後半もきついと思うんですよね。もうかなりきつくなります。ずいぶん前です。平成23年5月6月場所の大関東くん、初日2日連敗したんですけれども、それ以来です。だってこの後大関同士のまあ潰し合いですとか、はい、そういったものが当たっていく感じだと思うんですよ。そういうことです。だからこの格下のね、まあ、初日2日目、はい、格下と当たってこの時点で負けているようではちょっと厳しいですね。厳しいですね。ちなみにその時東君はですね、平成23年5月場所、その時は2連敗の後なんと7連勝をして7勝2敗という成績でありました。まあその時に優勝したのは当時平幕のこのわんぱくだったんですけれどもいやただ今のわんぱくにこのあと7連勝する馬力があるかというところですよね。そうですよね。どうなんでしょうね、本当ね。ここはちょっと厳しくなりましたよ、わんぱく。わんぱくなところが全然見れてないですよ。そうですね、せっかくですのでインタビューをしましょうかね。放送席、放送席。大関に勝ちました札幌関、札幌関関です。おめでとうございます。ありがとうございます。インタビュールームも非常に久しぶりなんですけれども、体力の経過ですまだまだ健在ですね。いやもう体力の経過ですねえ、見事な浴びせ。まあまた大関に返り咲きということもね、皆さんあの願っている方も多いですので。いやもう無理っす親方もう無理っす、食べられないっす親方もう無理っす、体力の結果です。3日目以降もぜひ鞭打って頑張ってください。嫌です放送席どうぞ。体力の結果です。勝ちました札幌関、見事でした。テロップは今、出しているのは、まあ画面上出しているのは、29日の春日部場所。この日は牛乳パックで紙相撲の本場所の実況中継も行います。本場所をぜひ間近でご覧いただければというふうにも思っております。2日目が終わりました。2日目での大関の連勝は、キリダンサーと清田のんちゃん2人だけとなりましたが、一言だけいいですか、みぼうさん。いや僕ね結構記録は好きなんですよ、その初の3連覇とかね、はい、そういうのが大好きなんですけど、はい、ただここまでストレートに語れると逆にちょっともう少しね、まあ、せめてあの3連覇するはするでいいですけど、せめてちょっと見せ場とかね、誰か誰かちょっと1回でも一矢報いるところ見たいななんて体力の結果です皆さんもタイムライン上ありがとうございます。焼きミリオさんありがとうございます。わんぱくカルシウム不足ありがとうございます。エグシェインさん、ミスター上相復活かという札幌関へのコメント。まさきさんありがとうございます。座布団プラスアルファ来ましたね、うん、皆さんコメントありがとうございました。3日目の中継が、来週の火曜日、この日は、3日目のみの中継となります。4日目が春日部場所ということもありますのでね、予定が少しいつもと違います。9月の25日の火曜日午後3時からの中継予定です。どうぞご期待ください。秋の本場所は波乱となるのか、あるいは新大関キリダンサーが史上初の3連覇なるのか。序盤まずはキリダンサーが走り、そしてその他の大関はやや状態が悪いのか、そのようなことを思わせる序盤であります。実況は私山田大輔、そして解説行司叩き役は海坊主でお送りしました。歴史的な残暑が残る札幌からこの辺りでお別れです。さよなら。